guys! It's Cherry Blossom Season here! 皆さんこんにちは、しおりです。今日は皆さんに春になったら日本人が大好きなイベント、お花見について紹介します。お花見は英語でフラワービューイングです。見てください。桜が満開です。桜は英語でチェリーブロッサム。満開は英語でフルブルーミングです。お花見は桜の下でピクニックをします。お酒を飲んだり、食べ物を食べたりしてみんなで楽しい時間を過ごします。お花見をする人たちを花見客と言います。お花見の時期は住む場所によって違います。でも、だいたい3月の終わりから4月の初めの2週間くらいまでが一番桜が綺麗に見れる時期です。花見は昔から日本にある季節を楽しむ行事の一つです。桜は春の訪れを告げる花です。日本では春に入学式、卒業式があるように出会いと別れの季節です。ですから春お花見は日本人にとって特別なイベントです。皆さんと一緒にお花見ができるのを楽しみにしています。今日の動画はどうでしたか？明治アカデミーでは現在オンラインレッスンを行っています。詳しくはホームページを見てください。それからインスタのフォローと YouTube の登録もお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。Thank you.